れ下ったら出れんかも。いや、出る。じゃあ一回下るか。ああ、ここだ、ベスポジだわ、これ。サーフィンのあれなんだ。すごいわ。下ろうかって言ったけど、怖いな。こういうところでハブる波はさらわれる波じゃなくて、かぶる波だから大丈夫って分かってはいるけど、怖いな、近いと。いやいや、怖いでしょ。怖いな。もうあそこら辺とかやばいがね、本当にやばいよ。ゴッドハンドってやつね、サーフィン。すげえな。サーファーはちょっと頭おかしいからな。どうできるなと思う。そう思うよな、これ見たらな。怖いだろ。いや。いやサーフィンし放題やな。これできんだろ。半端に叩きつけられてももうおしまい、即死で。波はあれかもしれんけど、本当にさ、よくテレビとかで見るからね、ハワイとかさ、なんかよくわからんいいところで出てるさ、鉄やろ。あれの波とかもっとすごいがね。でもこんな半端がないがね。そうすごい。俺か。あ、いや、ちょっと待って。